はい、どうも、りょうじです。今日はね、コメントいつもたくさんいただいてるんで、よくある質問にお答えしていきたいなと思ってます。本当にちょっとラフな感じで今日はお話できたらなと思ってます。まずよく来るコメント一つ目が、身長と体重ですね。身長は173センチで、体重が今ちょうど69キロ、まあ69から70キロぐらい、だいたいまあ朝測るんですけど、まあ、多少まあ少し増えてたり減ってたり、まあ平均値としてまあ69キロぐらいです。年齢は32歳です。つい2週間前ぐらい32歳になりました。これもよく来る質問が、プロテインって飲んでますかっていう質問めっちゃ来ます。僕はプロテインは一切飲んでないです。はい。まあ理由っていうのは、まあ食事で、1日に必要なタンパク質量が賄えてるので、まあ、プロテインは僕は必要ないと思ってます。別にプロテインが悪いとか、いいとか、そういう風な話ではなくて、まあ、食事で1日3食の中で、タンパク質量を、まあ、しっかり補えているのであれば、僕はプロテインを飲む必要はないかなと思っているので、飲んでません。なので、まあ、仕事柄、ご飯を3食食べるのが難しいとか、まあ、少し、まあ、小食でご飯、タンパク質量を1日しっかり取り切ることができないっていう人は、まあプロテイン飲んでもいいんじゃないかなと思います。そもそもプロテインの位置づけ、僕なりのプロテインの考え方は、朝昼晩の食事で自分の必要なタンパク質量が補えてない人が飲むものと思ってます。まあ、1日に必要な、自分に必要なタンパク質量を、まあ、まず計算してもらって、まあ、大体約 1.5 から体重かける 1.5 から、まあ、2g っていうふうに言われてます。まあ、その必要なタンパク質量っていうのも、まあ、人それぞれ違いますし、自分の目標とする、筋肉量とか理想の体とか、そういうので必要なタンパク質量っていうのは変わってくると思うので、僕はまあだいたい 1.5 から 2g、 体重かける 1.5 から 2g っていうのを1日の中で摂取できるように意識はしてます。で、まあ、それを食事で賄えているので、まあ、プロテインは飲んでません。はい。で、まあ、もっと深い話をすると、まあ、本当にタンパク質、1日に必要なタンパク質量が、まあ、本当に体重かける 2g なのかっていうところも、まあ、最近僕は、まあ、ちょっと疑うようにはなってきてます。実際、まあ、タンパク質を、まあ、1日 2g 取らない日とかも、まあ、全然あります。もちろん食事内容によって、まあ、毎日同じ食事を僕はしているわけではないので、タンパク質量が、まあ、2g 足りてない日が全然あります。でも、まあ、筋肉自体がこう衰えているとか、そういう実感は全くないです。むしろ、筋力も増えてますし、少しずつ、まあ、成長はしているかなっていう実感はあります。まあ、なので、まあ、自分にとって、まあ、必要なタンパク質量っていうところは、まあ、いろいろ試行錯誤して、まあ、見つけていく必要があるんじゃないかなっていうふうには思ってます。まあ、僕ももっと、まあ、これ以上、まあ、もし、こう、体を、まあ、大きくしていきたいっていうことであれば、もしかしたら、もう少し、タンパク質を取らないといけないかもしれないですけど、
まあ現状、今の食生活で、いけてるので、まあ今後もプロテインは飲むつもりも、まあないですし、まあ食事の中で、まあ高タンパクバランスの良い食事ができればいいかなと思ってます。はい、まあね、そのタンパク質のことは、まあ、最近まあこういう本とかもね、出てたりするんで、まあ宣伝ではないですけど、まあなんかちょっとね、こういうまあいろんな情報をまあ取ってですね、まあこうそっからこう自分なりにこう、自分のまあ身体値化というか、自分に一回落とし込んで、どっちの方が自分には合ってるのかっていうのをまあ試してみることをおすすめします。はい、次、食事制限はしてますか？食事内容が気になりますっていうコメントもめちゃくちゃもらいます。食事について話すと、僕はまあ過度な食事制限っていうのは、全くしてないです。基本は、一汁三菜、お味噌汁に、あとメインがあって、あと副菜が2品あるで、ご飯があるっていう風な、まあ、全体的に栄養のバランスが取れた食生活っていうのを心がけてます。というのも、タンパク質が確かに筋肉の成長には必要ですけど、タンパク質だけを取っていればいいというものではないです。体の構造っていうのは、まあ、すごい複雑で、タンパク質を体の中でよりよく効率よく吸収しようと思った時に必要なのが、まあ、ビタミンとかミネラルとか、そういう、まあ、何種類もの栄養素が、いろんな体の中でこう協力し合って体の中に栄養が取り込まれていくっていうふうに僕は考えています。なので、まあこうパッとイメージするこう鶏胸肉だけとか、玄米ご飯と鶏胸肉とか、そういう食事っていうのは、してないです。ただ、毎日の、食生活の中で、タンパク質はもちろん、高タンパク質はもちろんメインで、献立を組むようにはしてますけど、それ、肉とか魚だけに、偏らないように、副菜にもちろん生のサラダを食べるとか、まあ味噌汁に、野菜を、具沢山の野菜をたくさん使うとか、あとは、キノコ類を、食べて食物繊維をしっかり取ったりとか、そういうところで、そういうところも考えて、1日の食事っていうところを、考えるようにしてます。なので、過度な食事制限はせずに、毎日バランスよく食事を楽しむようにしてます。お酒は飲みますかっていう質問も、来ます。お酒は飲みます。大好きです。特にビールが大好きです。はい、ただ、ま、極力、毎日飲まないようには心がけてます。まあネットでまあいろいろこうお酒はまあ体に毒やとか、トレーニング、まあ、筋肉にとっては敵だとか、まあ、そういう情報もありますし、逆に、少量のお酒であればいいとか、まあ結局どっちやねんみたいな話になるんですけど、自分がどういう情報を手に入れようかっていう前提で、目に入ってくる情報っていうのは僕は変わってくると思ってて、例えば、まあ、お酒が大好きな人からしたら、きっと筋トレ、お酒で調べても、自分にとっていい情報を多分取りに行こうとすると思うんですね。逆に、お酒は、まあ、筋トレには悪だって思ってる人は、その入ってくる情報も、まあ、トレーニングには
お酒は悪いものだっていう風な情報ばっかりが目に入ってくると思うんです。なので結局、まあ、僕の考えで言うと結論どっちも良し悪しあって自分が何を信じるかっていうところで、まあ、変わってくるんじゃないかなと思ってます。はい、僕は、ずっと、まあ、お酒もちろん好きで飲みますし、トレーニングした日でも、まあ、付き合いがあれば、飲むこともあります。はい、それでも、まあ、そこまで筋肉に悪影響を与えてるかって言われたらそうは感じないですね。まあトレーニングは、まあこれこの間の動画でも言ったんですけど、まあトレーニングは、まあ、あくまで、まあ人生をより豊かにする、まあ健康な体で、一生が生きるためのまあ手段の一つっていうふうに僕は考えてるので、まあ大好きな、まあ、お酒っていうのをまあ完全にトレーニングをしているから断ち切ってしまうっていうのは、まあ僕の中では、人生の幸福度っていうのが下がってしまうので、なしです。ただ飲みすぎて、まあこう重要な判断ができなくなったりとか、もう次の日二日酔いになるぐらいまで潰れるまで飲んでしまうとか、そういうことはしないようにしてます。僕が最近読んだ本で、まあ、おすすめの本があるんですけど、The Three Happiness 精神科医が見つけた3つの幸福っていうね、ちょっとまたこちらですね、ちょっとまた概要欄の方にも貼っとくんですけど、まあ、この本にも書かれてるんですけど、人間が幸福を感じるときっていうのは、まあ、ドーパミンが出ているときって言われてるんですけど、まあ、そのドーパミンっていうのは、まあ、闇の性質と光の性質っていうのがあって、まあ、光の性質っていうのは、まあ、トレーニング頑張ったとか、仕事で何かを達成したときに出るものがドーパミン。まあ、よりもっと頑張ろうとか、もっと多く手に入れようとか、まあ、頑張るためのモチベーションにつながったりする、良い性質のドーパミンなんですけど、まあ、お酒とか、お菓子とか、そういう手軽に手に入れられる、まあ、ドーパミンっていうのは、まあ、闇の性質、まあ、少し悪い一面を持ち合わせているドーパミンって言われてて、まあ、お酒はその部類に入ります。手軽に手に入れられるんで、まあ、どんどん、まあ、中毒性が高いっていう言い方をすれば分かりやすいと思うんですけど、まあ、もっとっていう風に、なってきます。なので、まあそうならないように、まあ、僕もお酒好きなんですけど、まあそういう風に、まあ、もっとっていう風にならないように、まあできるだけ、まあ、1日飲んだら、まあ、2日開けるとか、まあ週に何回かは飲まない日を作るとか、まあそういうルールをね、設けるようにして楽しく晩酌してます。はい、ちょっとね、食事とか、まあこういうドーパミンの話とか、そういうのはね、まあちょっと誤った情報をお伝えしてしまうことがないようにですね、また別の動画でね、もっと詳しくお話できたらなと思います。はい、特に食事に関してはね、まあ1週間のルーティーンとか、1日のフル食が知りたいですっていうコメントをかなりいただくんで、まあでも本当に大した食事ではなくて、もう本当にごく普通の一日朝昼晩で3食栄養のバランスの取れたご飯を食べているのをお届けするだけなので、まあ、せっかくなのでまた機会があればフル食っていうのを動画にしてまたお見せできたらなと思います。はい、次、1週間のトレーニングメニューを教えてください。このコメントもめっちゃきます、はい、ありがとうございます。1週間のメニューなんですけど、まあ大体1週間に5日から6日ぐらいはトレーニングをするようにしてます。僕はこう胸、今日は胸とか肩とか、まあそういう細かく部位分けして、まあ、やってるというよりは、まあ大きく、押す、引くで下半身と体幹みたいな、そんな感じで分けてやってます。過去のショートでも、
挙げたと思うんですけど、まあ月曜日がプル、引く動作で、火曜日がプッシュ、押す動作で、水曜日にお休みで、木曜日に下半身と体幹で、金曜日にプッシュとプル、逆でプッシュとプルを、両方入れる、まあ、スーパーセットみたいな上半身を、前と後ろ両方鍛えるような日、あともう一日休みがあって、全身をこう心拍数が、こう少し上がるような、まあ、カーディオって言われる日っていうのを、一日入れるようにしてます。まあその体の疲労感とか、まあコンディションとかによって、まあ多少変更したりとかはするんですけど、基本的にはそんな感じのメニューの組み方をしてます。まあ、少し、まあ今は肩の調子が 100% いいとは言えないので、最近は上半身、下半身で、お休みがあって、まあ、スキル、テクニック、まあ、フロントレバーとか、マッスルアップとかの、まあ、そういう、テクニック系のトレーニング。で、カーディオ、まあ、軽く心肺機能向上のトレーニング。で、お休みっていう風な感じのサイクルで、回してます何か少しでも参考にしてもらえたらいいかなと思ってます。また、今後ね、そういうもし、まあ、コメントとかでリクエストがあれば、1週間1回僕がどんなメニューで1週間通してやってるのかっていうのとかも、まあ、あげれたらいいかなと思います。で、最近のコメントで、筋トレした後に休みを取りますか、もし休みを取る場合どのくらい休む期間を設けてますかっていう質問をいただいたんですけど、さっきも言った通り、まあ僕は1週間に、まあ、5日間多くても6日間のトレーニングする日を設けてます。なので、まあ1週間に1日ないし2日はもう完全休養日っていうのを取るようにしてます。なので、まあ休む日を取りますかっていう回答には取ります。休む日はもちろん取ります。で、どれぐらい休みますかっていうのでいくと、まあ1日から2日ですかね。はい、まあ、シンプルに上半身やった次の日に下半身やれば、まあ、上半身は最低でも24時間から48時間は休むことができると思うので、まあそういう風な形で、うまくトレーニングサイクルを回すようにしてます。1日から2日完全休養日を、まあ、取ってる理由っていうのはきっと毎日、まあお仕事されてて、まあトレーニングは、まあ、多くの人がまあ夕方か夜にされると思うんですけど、まあ、急遽ね、こう仕事が長引いて残業が入ったりとか、まあ、急遽ね、こう、付き合いで、外食をしなければならない状況っていうのは、まあ、結構、あるあるなんじゃないかなと思います。はい。なので、まあ、1日2日ぐらい、まあ、休養日を設けていることによって、まあ、体を休ませるっていう意味は、もちろんあるんですけど、まあ、そこで少しね、こう、帳尻を合わせるというか、まあ、例えば、月曜日上半身トレやって、火曜日に、下半身トレやろうと思ってたけど、まあ、急に予定が入ってしまったとか、そういう時は、まあ、水曜日にレストを用意しておけば、そのレストを火曜日に持ってきて、で、水曜日に下半身トレをすることもできますよね。まあ、そういう意味では、まあ、2日ぐらい、まあ、レストというか、まあ、余白っていうんですかね。まあ、そういうのを、まあ、トレーニング計画するときに用意しておけば、まあ、何かこう、急な予定が入ったときに、まあ、トレーニングが、今日はできなかったっていうマイナス方向に引っ張られることなく、こううまくね、こうレストで賄えるんじゃないかなと、僕はそう思ってます。はい、思ってたので、まあそれですごいうまくね、今までまあ
約10年ぐらいずっとトレーニングを、まあ、継続してくることができたので、ぜひね、継続に悩んでおられるとか、まあ、仕事とかでなかなかうまくトレーニングがこう毎日自分の決めた通りにトレーニングができないっていう方はぜひね参考にしてみてください。トレーニングに関する質問が、筋肉痛の時ってトレーニングしてもいいんですかっていう質問来てました。多少の筋肉痛であれば、まあ、僕は、全然やります。はい、やってもいいんじゃないかなと思います。まあ、本当に自分の体の感覚を研ぎ澄ませてほしいんですけど、筋肉痛めっちゃきてて、こう普段の日常生活で立ち上がるだけでも痛いとか、まあ、そういう時はもう迷わずに、まあ、休むっていう選択をしてもらえばいいかなと思うんですけど、こうなんか絶妙な時あるじゃないですか。例えばなんか朝起きた時は筋肉痛やったけど、こう夕方になるにつれて少しずつ筋肉痛が取れてきたみたいな、こう朝起きてから夕方までの間にこう活動的になって、こう体がね、こう代謝が良くなってこう温まってきて、でまあ筋肉痛も少しずつ収まってきたとか、そういう時であれば僕は全然やります。少しの筋肉痛ぐらいで、あ、今日はこれぐらいだったら動かせそうやなっていう時はやります。まあこれはまあ一概には言えないんですけど、まあ筋肉痛の時はまあ筋肉が損傷して、まあ超回復、いわゆるまあ超回復をしている状態なので、自分のまあ体の感覚っていうところに、まあ、意識を向けていただいて、まあこの筋肉痛のレベルっていうのが、まあ自分にとってどのくらいなのかっていうのを感覚的に覚えてもらったらいいんじゃないかなと思います。と、まあこんな感じでよくある質問に、まあ回答させていただいたんですけど、まあ僕の言うことがまあ全てではないですし、まあ、かといって僕の言うことが全部間違っているというわけでもないと思ってます。僕はそのやり方、自分でいろいろ試行錯誤してきた、そういうやり方を信じているので、まあ、もうこれが、まあ、少しでも、質問、コメントしてくださった方の、まあ、参考になればという思いで、この動画を作らせてもらいました。まあ、どの情報を、まあ、取りに行って、まあ、どの情報を、信じて、どの情報を自分の生活の中に取り入れてやるかっていうのは、もう本当に一生涯かけて試していって、自分に合ったものを探していくっていうことが、まあ一番大切なのかなって僕は思います。結果をすぐに求めずに、まあこれやってみようかなとか思ったことは、まあすぐに取り入れてみるとかして、まあ、少しでもこうより良い、トレーニングライフを送っていただいて、理想の体に一歩でも近づくことができたらいいなと思います。まあ、ちょっと歯切れの悪い終わり方にはなるんですけど、こんな感じで終わりにしたいなと思います。ありがたいことに、まあ、オンラインコーチングプログラム、さらに申し込みたくさんの方いただいて本当にありがとうございます。この動画を見て僕の、まあ、食事とかトレーニングスタイルとか考え方とか、そういうのに、まあ、共感して、コーチングプログラム受けてみたいなという方は、ぜひね、概要欄の方から、無料カウンセリングだけでも、お申し込みください。はい。枠がもう残り、1枠、2枠ぐらいですかね。数少なくなっておりますので、お早めにお申し込みください。ぜひ、一緒にね、理想の体を目指して、共に楽しんでいきましょう。はい。ではまた次の動画でお会いしましょう。